ワンちゃんこちらになります。で、はい乗船は5時半までお待ちください。で、こちらお部屋のカードキーは携帯電話に近づけないようにご注意ください。で、新文字に着いたら一緒に車に乗ってお願い。
るんだ。あ、これで冷ましてるんですか。これがね、一番上が98度。98度ですか。この竹で夢竹って言うんですけど、はい。お湯の雨の竹とかって言う、これで冷やして、一番下に行ったら60度ぐらい。98度から、あ、そんな下がるんですか。これ冷やす効能があるんで。じゃあ60度ぐらいで下に降りて、で、流れていって、また冷えます。あ、分かりました。ありがとうございます。ちょっとおなら。